こんにちは、ご視聴ありがとうございます。今回は韓国ドラマ秋の童話の第9話から第16話のあらすじです。このチャンネルは国内や海外のドラマや映画などについて紹介する動画をアップする予定です。もし面白かったらチャンネル登録・高評価よろしくお願いいたします。秋の童話第9話のあらすじは以下の通りです。ジュンソとウンソの間に生まれた恋心は二人の関係をさらに複雑にしています。ジュンソはユミとの婚約を解消し、ウンソとの未来を追求する決意を固めます。一方、ウンソは自分の過去と現在の間で揺れ動きジュンソへの感情をどう受け止めていいのかわからない状態です。ジュンソはウンソに対してただの兄弟の愛情を超えた深い感情を抱いていることを自覚し、その葛藤に苦しんでいます。シネはウンソが享受していた恵まれた環境に対する嫉妬心を募らせています。シネはウンソに対して敵意を抱きつつも、彼女が自分の家族に戻ってきたことに複雑な感情を抱いています。シネはウンソとの関係を改善しようと努力しますが、過去の傷は簡単には癒えません。ジュンソとウンソは幼い頃に取り違えられた運命を受け入れ、新たな人生を歩み始めます。ジュンソはアメリカから帰国後、ウンソを探し始め、彼女が高級リゾートホテルで働いていることを知ります。ジュンソはウンソに再び近づくためにホテルでの仕事を手伝うことになります。このエピソードではジュンソとウンソの間に生まれた新たな感情とそれに伴う複雑な心情が書かれています。ジュンソはユミとの関係を清算し、ウンソとの未来を模索し始める一方で、ウンソは自分の過去と現在の間で揺れ動いています。二人の未来はどうなるのか、視聴者の期待を高める展開となっています。ドラマは家族の絆、恋愛、そして身分の違いによる葛藤を繊細に描き出しており、登場人物たちの感情の動きが視聴者の心をつかんで離しません。秋の童話第10話のあらすじは以下の通りです。ジュンソとウンソの関係はますます深まる一方です。ジュンソはユミとの婚約を解消し、ウンソとの未来を追求する決意を固めます。ウンソもまたジュンソへの感情を受け入れ始め、二人の間の恋心は確かなものとなります。しかしこの新たな関係は周囲の人々にとって受け入れがたいものであり、特にジュンソの家族は二人の関係に強く反対します。一方、ウンソの身の姉であるシネはウンソが享受していた恵まれた環境に対する嫉妬心を募らせています。シネはウンソに対して敵意を抱きつつも、彼女が自分の家族に戻ってきたことに複雑な感情を抱いています。シネはウンソとの関係を改善しようと努力しますが、過去の傷は簡単には癒えません。ジュンソとウンソは幼い頃に取り違えられた運命を受け入れ、新たな人生を歩み始めます。ジュンソはアメリカから帰国後、ウンソを探し始め、彼女が高級リゾートホテルで働いていることを知ります。ジュンソはウンソに再び近づくためにホテルでの仕事を手伝うことになります。このエピソードではジュンソとウンソの間に生まれた新たな感情とそれに伴う複雑な心情が書かれています。ジュンソはユミとの関係を清算し、ウンソとの未来を模索し始める一方で、ウンソは自分の過去と現在の間で揺れ動いています。二人の未来はどうなるのか、視聴者の期待を高める展開となっています。ドラマは家族の絆、恋愛、そして身分の違いによる葛藤を繊細に描き出しており、登場人物たちの感情の動きが視聴者の心をつかんで離しません。秋の童話第11話のあらすじは以下の通りです。ウンソと結婚することを決意したジュンソは、ユミもようやく踏ん切りがつき、彼に対する思いをウンソに譲ることにしました。ユミは晴れやかな表情でジュンソに別れを告げ、彼のアトリエを去ります。一方、ウンソの養母であるキョンハが倒れたという知らせが届き、ウンソは心配になり病院へ急ぎます。ユン教授はジュンソに海外留学を強く勧めていましたが、その真の理由はウンソとの結婚を阻止するためでした。しかしジュンソはウンソとの結婚を誰に何と言われようと決意し、
ウンソに対して2人で必ず結婚して牧場に移り住み、幸せになるという約束をします。その頃、穏やかな気持ちで純素の元を去ったはずのユミが自殺を図るという事件が起きます。純素は心配して彼女の病室を訪れますが、ユミとその母親に拒絶されてしまいます。純素はユミとウンソの間で苦しい板挟みになりますが、手足からウンソが倒れたという知らせが入ります。純素は病院に行くことができず、手足はウンソを病院に連れて行き検査を受けさせ、その後、ウンソに告白します。純素とウンソが別れたことを知ったスニムとキョンハは胸を痛めますが、ユン教授は純素の決定を高く評価します。そして純素はウンソと再会しますが、彼女から手足との関係を復活させたというショッキングな一言を聞かされます。純素は平静を装いながら立ち去りますが、心は激しく動揺していました。最後に純素の個展のオープニングが行われますが、そこでまた波乱が起きます。ユミの母親が現れ、ウンソに対して罵声を浴びせるのです。このエピソードは、運命に翻弄される若者たちの複雑な感情と、それぞれの決断が描かれており、ドラマの中でも特に感動的な展開が見られる回となっています。登場人物たちの心情の変化や、彼らが直面する困難が、視聴者の心を強く打つことでしょう。秋の童話第12話のあらすじは以下の通りです。純素はユミとウンソの間で苦しい板挟みになっていました。本心からはウンソの元に駆けつけたかったものの、自殺を図ったユミのことも放っておけず、葛藤しています。そんな中、ウンソが倒れたという知らせが手足から入りますが、純素は病院に行くことができません。手足はウンソを病院に連れて行き、検査を受けさせた後、彼女に告白します。純素とウンソが別れたことを知ったスニムとキョンハは胸を痛めますが、ユン教授は純素の決定を高く評価します。苦しかったとは思うが、よくぞ決断してくれたと感じています。その後純素はウンソと再会しますが、彼女から手足との関係を復活させたというショッキングな一言を聞かされます。純素は平静を装いながら立ち去りますが、心は激しく動揺していました。そして純素の個展のオープニングが行われますが、そこでまた波乱が起きます。ユミの母親が現れ、ウンソに対して罵声を浴びせるのです。このエピソードは、登場人物たちの心情の変化や、彼らが直面する困難を通じて、運命に翻弄される若者たちの複雑な感情を描いています。視聴者の心を強く打つことでしょう。秋の童話第13話のあらすじは以下の通りです。ウンソは自分の病気について誰にも相談できずにいました。純素はユミとの新しい生活を始めようとしており、ウンソは純素に自分の病気を告げることで彼らの未来を奪うことになると感じていました。しかし、ウンソは自分の苦しみを受け止めてくれるのは純素しかいないと感じ、彼の元へ向かいます。一方で純素はユミとの関係を進めていましたが、ウンソの病気の知らせを聞き、心が揺れ動きます。ウンソとの過去とユミとの未来の間で葛藤する純素は、どちらの道を選ぶべきか決断を迫られます。手足との関係を再構築しようと決心していたウンソですが、病気の真実を知った後純素の元へと向かう決意をします。このどうしようもなく苦しい気持ちを受け止めてくれるのは純素しかいないと感じたからです。このエピソードでは、ウンソと純素の複雑な感情が描かれており、運命に翻弄される2人の心の動きが視聴者に深い印象を与えます。ウンソの病気という重いテーマを背景に、愛と責任、選択の重さが繊細に表現されています。秋の童話第14話のあらすじは以下の通りです。純素はユミとの関係を完全に回復しつつありましたが、そこへウンソが現れます。ウンソは純素に対して、半年だけでいいから一緒に暮らしてほしいと衝撃的な提案をします。純素はそれができないと答えますが、ウンソの突然の申し出に心を動揺させられます。ウンソは白血病に侵されており、純素はその事実を知りません。純素は何かあると感じ、ウンソと半年だけ一緒にいさせてほしいとユミにお願いします。
しかし、ユミはそれを承知しません。ウンソはガンの治療で優秀な病院を探しており、有力な病院が見つかり、そこに入院することを決めます。入院したらそれで最後になるかもしれないと考えると、ウンソは胸が苦しくなります。やがてウンソが入院する日がやってきますが、その直前、ウンソはジュンソと対面します。そして平然とした顔で、これからテソクと駆け落ちすると言います。このエピソードでは、ウンソの病気という重いテーマを背景に、愛と責任、選択の重さが繊細に表現されています。このドラマは、運命に翻弄される若者たちの複雑な感情と、それぞれの決断が描かれており、視聴者の心を強く打つ内容となっています。登場人物たちの心情の変化や、彼らが直面する困難が、ドラマの魅力を一層引き立てています。秋の童話第15話のあらすじは以下の通りです。ジュンソはユミの嘘を知り、後悔と苦悩に満ちた時間を過ごします。彼はウンソと自分のマグカップが実家の棚に返されているのを見て、ウンソの決意を悟ります。そして、過去との決別を決意し、ウンソと共に過ごした牧場へ旅立ちます。秋の童話第16話のあらすじは以下の通りです。第16話は、感動的なクライマックスを迎える重要なエピソードです。ウンソは白血病という重い病を抱えながらもジュンソとの愛を深めていきます。しかし、テソクはウンソが解雇された後に残された抗がん剤から彼女が白血病であることを知り、ショックを受けます。テソクはウンソに治療への協力を求め、たとえ自分を愛してくれなくても、彼女の命を救いたいと願います。ジュンソとウンソは互いの愛を確かめ合いながら病と戦う日々を送ります。ジュンソはウンソのために自分のすべてを捧げる覚悟を決めます。二人の愛は病気という過酷な現実を乗り越え、より一層強固なものへと成長していきます。ドラマはユン・ソクホ監督による指揮シリーズの第1弾で、ソン・スンホン、ソン・ヘギョ、ウォン・ビンといった豪華キャストが出演しています。韓国では最高視聴率 42.3% を記録するなど、悲しくも切ないラブストーリーが書かれています。最終話では、ウンソとジュンソの運命がどのように結ばれるのか、視聴者の心を揺さぶる展開が待っています。ウンソの病状は次第に悪化し、ジュンソは彼女を支え続けますが、二人の時間は限られていることを知ります。最後には、二人の愛の強さが試される瞬間が訪れます。このドラマは家族の絆、愛の力、そして人生の儚さを書いた作品であり、多くの視聴者に感動を与えました。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルは国内や海外のドラマや映画などについて紹介する動画をアップする予定です。もし面白かったらチャンネル登録、高評価、よろしくお願いいたします。